日本の家庭でお寿司を食べるとなると、これは案外と面倒なことと思いがちだが、基本は寿司飯ができれば簡単で、あとはどうにかなるものだ。一般的には握り寿司やちらし寿司を作り、家族でワイワイと楽しんでいる姿が目に映り、外食が多い日本の家庭にはおすすめの家庭料理なのだが、でも余った寿司飯はいなり寿司にしておけば明日のお弁当になることもあり、なんだか懐かしい思い出がいっぱいよみがえってきた。しかし実際にお店で食べるお寿司はこれとは違い、格別な味わいがあるのは職人さんの類、稀なる技術がそこにあるのだと言われている。そんなにほんの寿司作りに挑戦した外国人の方が話題になっていた。ではどうぞ。今回ご紹介する動画は、合計7つのミシュランの星を持つイギリスの有名シェフ、ゴードン・ラムゼイさんが寿司店に行き作り方を学ぶという内容のものです。今回ラムゼイさんが入門したのは、ロンドンの寿司店アーヤ。ドラゴンロール、イカの握り、スパイシーツナロールに挑戦しています。まず、ベイトギの修行には、一般的に3年かかることを告げられ、驚くラムジーさん。そして、早速、ドラゴンロール作りを教わることになるのですが、職人、カオルさんのお手本を見て、その正確さに再び驚嘆。実際に、ラムゼイさんもドラゴンロールを作ってみたところ、21年間のキャリアの中で、初めて力量が足りないと感じたそうです。職人さんは2分で作り終えますが、ラムゼイさんは13分かかってしまいます。続くイカの握りでは、苦戦している様子をお客さんに笑われ、指で持つとバラバラになると酷評されてしまう始末。職人さんは1分間に6貫。その速さと正確性に3度驚愕。そして、ドラゴンロールで慣れたこともあってか、スパイシーツナロールは、朝に30分かかっていたのにもかかわらず、2分以内で作ることに成功。その後も寿司を作り続け、最後には、日本人シェフが作っているのかと思った、自分のお店で雇いたいなど、お客さんから絶賛されるようになっています。一流シェフをも苦戦させる寿司作りの難しさや奥深さ、そして、常に新しいことを学ぼうとするラムゼイさんの姿勢に、驚きの声や称賛の声など、様々な反応が寄せられていました。海外の反応。寿司は、料理っていうより芸術なんだな。あの職人さんたちは、確かに創作方法をマスターしているようだ。アメリカ。寿司は基本が全てなんだよね。日本人の基準では、米研ぎをマスターするまで、魚に触れることはできない。そういう意識は、企業でも変わらないんだ。いかに優秀でも、上層部は気にかけないし、一からやっていかなければならない。だからこそ、日本人は、自分の仕事を懸命にやるんだと思う。完璧に少しでも近づくために、全力を尽くすんだよ。マレーシア。小さな一貫を作るために、ものすごい努力が必要なんだな。だけど本当に美味しそうだ。フィリピン。日本人は、文字通り、自分たちの仕事に全てを捧げるんだね。寿司を作る。それは、決して単純なものではない。アメリカ。寿司は、本当に芸術の一種だね。見た目が素晴らしい。前に寿司ロールを作ったことがあるけど、やっぱりプロが作ったものは全然違う。アメリカ。すごいじゃん。見事だと思う。ラムゼイは13分かかったけど、俺なら、その10倍はかかる。オーストラリア。オーマイガッシュ。日本の職人さんは、たった2分で作ってる。アメリカ。あんなに素直でおとなしいラムゼイは、初めて見たイギリス。米研ぎを完璧にするために、長期間修行をする。凄まじい規律だ。しかも、完成した寿司も完璧だしね。職人たちは、自分たちの技術を寿司に注ぎ込むんだな。自分の精神を芸術作品に注ぎ込むのと同じようなことだと思う。こういった高潔さは、そうそう見られるものじゃないよ。国籍不明。米研ぎだけで3年も修行するの？なんてこった。アメリカ。
私も少なくとも20年間で歯磨きしてるわよ。家でだけどフィリピン。俺アホだから3年かけてお米を洗うのかと思ってた。国籍不明。ゴードン・ラムゼイにもできないことがあったのか、アメリカ。ラムゼイより正確で効率的な仕事ができるのは、世界でも唯一日本人のシェフだけだと俺は思うよ。アメリカ。ラムゼイがキッチンであんな混乱してる姿はめったに見れんぞ。カナダ。寿司を作るのって難しいのね。修行を重ねて技術を習得すれば、あとは簡単そうだけど、アメリカ。俺さ、適当に握ってればいいんだろって、寿司職人をなめてたよ。アメリカ。初めてであれなら上出来でしょ。普通の人は、あんな上手に作れないと思うよ。国籍不明。寿司職人を尊敬するわ。いや、本当に尊敬に値するよ。イギリス。ラムゼイを怒鳴らせないとか、日本人やるな。アメリカ。あの職人さんたちは見事だね。ラムゼイが、まるで素人の料理人のように見えてしまう。アメリカ。寿司職人に対する敬意が、自分の中に生まれた。クロアチア。あれだけ成功したシェフなのに、まだ学ぼうとしてるんだ。ラムゼイは、とても謙虚な人だよね。だからこそ、成功することができたんだろう。イギリス。ゴードン・ラムゼイですら、寿司を作るのは難しいんだね。アメリカ。ジロー・オノは、あの職人さんたちの頂点に立ってるんだぜ。アメリカ。あの職人たちは、何年も修行して、2分で作れるようになった。ラムゼイは、初めてで13分でできたんだからすごいだろ。カナダ。敬意を送られるべき人たちに、ラムゼイはしっかりと敬意を示した。その姿を見ることができただけでも満足だ。アメリカ。日本の料理はまさに芸術なんですね。シンガポール。もし、寿司が世界一の料理じゃないなら、何が世界一なのか私にはわからない。寿司は、本当に綺麗で、美味しくて、信じられないくらいの集中力が注がれた、文化そのものと言えるような料理なの、ブラジル。今まで、ずっと、寿司の値段に納得いかなかった。だけど、職人たちは、何年も修行を重ねているんだから、そりゃ寿司が高いわけだよ。彼らには、いくらでも請求できる権利がある。国籍不明。ドラゴンロールが、日本の伝統的な寿司だって?バカ言え。あんなのは寿司じゃない。寿司を真似たアジア風の料理に過ぎない。あの店員さんは日本人じゃないね。アメリカ。笑っちゃうことに、ドラゴンロールを提供してるお店は、本場である日本国内にはないんだよね。アメリカ。俺が、前に寿司ロールを作った時は、1時間半かかったわ。アメリカ。寿司は、地球上で一番美味しい料理だと思ってたけど、ちゃんとした場所で食べればという前提だが、どうしてそんなに美味しいのか、その理由が今わかった。国籍不明。雇いたいって言ってた人がいたけど、ラムゼイを雇うとなったら、1日1000ドルだろうね。アメリカ。職人さんたちは、何年も修行をして技術を習得してるんだ。つけ焼き場の技術じゃ作れないのは当然だよ。オランダ。その通り。日本では、見習いから職人になるためには、最低でも15年はかかるわけだからね。アメリカ。こんなにも称賛されている日本のお寿司だが、残念なことに、これまでの体験では、家族向きの回る寿司しか経験がなく、実感できないこともある。しかし、日本の寿司の基本は、簡単で、素材の良さを生かすと言われており、家族団らんで作る手巻き寿司は、深い味わいを感じることが多い。とはいえ、あのテレビの番組のように、家族一緒にお寿司屋さんで、一度はお任せで注文してみたい気持ちがあるのは、残念ながら否定はできない。